かでね、新学期も始まって、そろそろね、クラスにも慣れて好きな男の子とかができる時期なんじゃないかなと思ってるんだけど、ユンの勘は果たして当たっているのでしょうか。え、撮影早々カメラの充電が切れるっていうね。はい、だからね、ユンはそんなみんなを応援したい。恋する男女必見、好きな人に大好きって言わせる方法を見つけたので、ユンがね、実際に試して検証していこうと思います。ユンがね、まずはみんなの代わりに体を張って当たって砕けてくるから、みんなユンに任せて。それでは早速やっていきましょう。ということで、今回は直接でもいいし、電話でもいいし、 LINE でもいいし、どんな方法でもいいんですけど、ユンは電話でやっていきたいと思います。でね、どうやってやっていくかと言いますと、ちょっと前に流行った10回言ってゲームってあったじゃん。あれでいろんな引っ掛け問題をちょいちょい入れつつも、最後に今日のパワーワード、大好きって10回言ってって言うんですよ。で、相手がそこで引っ掛かって10回ちゃんと大好きって言ってくれたら、ユンとみんなの勝ちっていうことで、くだらない企画をやっていこうと思います。まあ、本気で好きって言ってもらうというか、実際に大好きって言われてる気分を味わえるっていう、くだらないけど神企画だとユンは思っております。はい、ということで早速かけていきたいんですけど、誰にかけようかなって思ったので、ね、きっとピーくんが良かったっていうコメントもたくさん来ると思うんですけど、今日はユンが誰よりも愛してやまない弟にかけていこうと思います。まあ、過去にもね、弟との動画いっぱい上がってるから、それを見てもらえばわかると思うんですけど、すごいね、普段から弟めっちゃ私にね、優しいんですよ。で、ユンのこと好きなんだなっていつも感じるんですけど、やっぱり言葉として言ってもらいたいので、無理やり言わせます。あらかじめ弟に LINE して、起きてるって聞いたら、起きてるよって言ってたので、今からいきなりかけようと思います。よし、行くぞ。もしもし。うん。起きてる？うん。何してんの？今。うん。何？言うところかな。おう。今から私が言ったことを10回言ってもらいたい。10回。10回言ってゲームをやりたいと思います。じゃあまず第1問。でね、ダンスって10回言って。ダンス。音をしまうところは？押し入れ。おお。なんで引っかかんないの？算数って言うと思った。じゃあ次、日焼けって10回言って。日焼け鶏が産むのは卵。引っかかってよ。ハミングって10回言って。ハミング。歯を磨くものは歯ブラシ。ねえ、歯磨きって言ってよ。歯ブラシしか出てこなかった。嘘、手強いな。将棋って10回言って。将棋。線を引く道具はコンパス。鉛筆。なんでコンパスって言った。わからん。イエーイ。よかったね。うん。ラスト2問、マグロって10回言って。マグロ。タラちゃんのお兄ちゃんはカツオ。ブー、お兄ちゃんはいません。やっと引っかかってくれた。じゃあラスト問題です。はい、じゃあ行くよ。うん。大好きって10回言って。やだ。はなかったし、頭が切れてる子でした、私の弟は。でもそういうところも素敵なんですよね、私の弟。はい、ということで今日はね、好きな人に大好きって言わせる方法を実際に試してみました。みんなもね、好きな人との話題作りにもなると思うし、好きな人がいない子でもお友達と一緒にやったら楽しいと思うので、よかったら皆さんもやってみてください。はい、今日も最後まで見てくれてありがとうございます。よかったら Twitter、Instagram のフォロー、チャンネル登録の3点セットお願いします。以上、ユンでした。それでは皆さん、今日も一日お疲れーション。バイバーイ。はい、ちょっと多分ね、絶対来るコメントがあるので、そのみんなのリクエストにお答えして、おまけで電話をかけてみようと思います。急にかけて、もう何も言わず勝手に進める。もしもし。
東京コーヒーって10回言って。東京コーヒー？うん。東京コーヒー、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 東京コーヒー。学校休むことは？現実逃避。違うだろ、欠席でしょ？え？欠席でした。風邪ひいてんだよ。風邪ひいてんの？風邪ひいてんだよ。お大事に。ありがとうございます。じゃあ、お大事に。何で？じゃあ最後に、はい、大好きって10回言って。大好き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 。ありがとう、バイバーイ。